タレントの松本伊代が26日に放送される読売テレビ、日本テレビ系は、バラエティ番組、ダウンタウンデラックス、毎週木曜22時チルダに登場。夫、ヒロミとの決め事を明かす、ダウンタウンデラックスに出演する松本伊代、に、イコール読売テレビ提供松本は、行ってきますの中は絶対、と、ヒロミとのルールを披露。結婚25年になるが、お互いにお出かけの時に、ヒロミさんが出かけるときは、ママ、行ってくるよ、って来るまで待ってます。私が行くときは、パパのとことにわざわざ行って、と、その様子を語る。その流れで、他のゲストたちが松本人志にもお出かけのキスをするかしないか、を尋ねると、松本は否定しながら、キスは、嫁より浜田の方が多いと思う。仕事で結構やってるから、と苦笑い。一方、藤本美貴、アンミカは、する、と答えるが、しない、と答えた坂下千里子は、します、します、って言ってる人ほど離婚してますから、と指摘する。本記事は掲載時点の情報であり、最新のものとは異なる場合があります。